どうも皆さんこんにちは、キョウキョウです。もうすぐですね、タウンホール9に上がってしまうキョウキョウです。今回はですね、あの最強キャラとしてですね、クラッシュオブクランで売られているこのペッカですね。よく見てみると、電気には弱いようですと3行目に一番下に書いてありますね。この電気には弱い、私たちの身の回りで使われている電気は何かというと、やはり隠しテスラのですね、他にもう一つあるじゃないですか。そう、ライトニングの呪文。私ですね、ちょっとペッカにやっぱライトニングの呪文っていうのは効くのかと。ライトニングっていうのは電気じゃないですか。もうライトニングですからね。そのね、電気をもうペッカにやったらどうなるかっていうのをすごい検証したかったんですよ。ですけども、あの援軍でペッカが出てくることってまあないので、ちょっと調べたところ、もうすでに結果出てました。それがこちらです。ドン。はい、ですね、こちらの方が援軍のペッカにライトニングの呪文をかけてもダメージ2倍になりますかと言ったんですけど、ならないですと。クラッシュオブクラン公式さんがですね、返信しちゃっております。まあそしてですね、挙句の果てには予想ですか、でも電気に弱いのだったらステラと同じようになるのではといったところ、ステラじゃねえよマジでステラって言っちゃいますよね。これあるあるじゃないですか、これ。はい、まあそんなことはどうでもいい。テスラから出るのは特殊な電気なんですよ、というらしいです。特殊な電気らしいです、テスラは。なのでですね、皆さん、これで一つ、クラクラ界に飛び出、トリビアが生まれましたね。隠しテスラのですね、電気はすごい特殊なようなので、皆さんここら辺、間違わないようにね、してください。ということで今回は私の素朴な疑問を解決しようとしたら、もうすでにあったよというですね、お話でした。ご視聴ありがとうございました。